こんにちは、レイウッドです。今回の動画ですね、こちらのドレスアップシール A、これのその3の動画になります。で、その1、その2をまだ見てないよという方はですね、ぜひそちらの方から見ていただければと思います。で、今回やるのがですね、この3種類ですね。この同じデザインがちっちゃいやつが4つ並んでるやつが3種類あると思うんですけど、これがですね、ショックアブソーバーに貼り付けるのを前提に作ってありまして、これですね、こんな感じでショックに貼り付けて、まあノーマルなんですけどね、ノーマルのショックなんですけど、ちょっとこうカスタムパーツっぽく見えるような感じですね。僕これ結構かっこよくて気に入ってるんですけど、こういう風にするの。で、これをですね、今回ずっと使ってるこの C54、これの今何もしてないんで、こう真っ黒の状態ですけど、これをまず白く塗装してそこに貼り付けるっていうのをやってみたいと思います。まあ、これはその1とかその2に比べて、そんなことできるんだってもう分かっちゃえば全然できることだと思うんですけど、一応今回はですね、なるべく簡単にこれを塗装する方法っていう感じで、ちょっと手抜き塗装ですね。で、ご紹介させていただこうと思いますので、お願いします。で、これはもう車種問わずですけど、まず外さないといけないですよね。で、これをまず外します。はい、こんな感じで、とりあえずですね、車体から外したという感じです。で、ここからですね、ちょっとまず1本やりますね。ここですね、爪で引っかかってるんで、こう開いて取るんですけど、これ強くやりすぎると折れちゃうんで気をつけてくださいね。一応、コツというかやり方としては、片側をこう爪から外しますよね。そしたらここ押さえといて、こっち側をこう外すって感じで。そうすると、外れます。で、この中のバネですね。これを外して、そうすると、もう、この状態になりますよね。スカスカの状態。でですね、このままもう塗っちゃいます。ここがちょっと塗れなさそうなんですけど、そんなに目立つ場所じゃないんで、もちろん丁寧にやりたい方は、ここのシャフトからですね、このエンドをくるくる回して外して、本当にバラバラにして綺麗に塗るっていう方法でやっていただいても全然いいと思うんですけど、僕はもうこれをこの状態ですね。この状態で塗っちゃいます。じゃあ他のやつもちょっと外して、で、こんな感じで全部外したらですね、今度はちょっと多分油っぽいのがついたりしてると思うんで、それをですね、いつものこのパーツクリーナーですね。パーツクリーナー使って、こう拭き取ります。しっかり油分を拭き取って、油っぽいのが残ってると塗料のノリが悪くなっちゃうんで、これもですね、はっきり言ってちょっと今手抜きでやってるんですけど、しっかりやられる場合は800番とかの、ペーパーですね、ヤスリでこう全部こすって足付けって言って塗料の食いつきを良くするっていうのを丁寧にやられる場合はそのようにしていただいた方がいいと思うんですけど、今回はもうこのパーツクリーナーで脱脂してそのまま塗っちゃいます。っていうのもですね、今回は白に塗ろうと思うんですが、これを使うんですよ。サーフェイサーですね。今白いサーフェイサーも売ってるんで、このもうサフ拭きと塗装を兼ねてやっちゃおうと思います。今回使うのはこのクレオスさんのミスターフィニッシングサーフェイサー1500ホワイトっていうやつですね。これを使います。で、サフで塗るんで、まあ普通の塗料に比べてもですね、食いつきはいいはずだということで、これで塗ろうと思います。で、実際にさっきお見せした黄色い C14 ですね。あれについてたショックも白く塗ってシールが貼ってあったと思うんですけど、あれもこれで塗って、で、実際にあれ走らせたりしてる車体なんですけど、それでも簡単に剥がれることはないので大丈夫なんじゃないかなと思います。で、あとはこういうのをお持ちの方は、クリップにこれをこうつけちゃって、これでもう塗っちゃいます。でこの先の部分はですね、この辺りにつけておけばどうせ見えなくなるところなんで、この辺りでつまんどいてもう塗っちゃうという感じですね。でもしこれがないよという方は割り箸なんかで代用していただいてもいいと思います。ただ割り箸の場合ですね、こう先が細いんでこう入れるとここが出ちゃうんですよ、こうやって。でここ塗っちゃうと良くないじゃないですか。なのでですね、この太いところで切ってこう奥まで入らないちょうど引っかかるようなところで切ってこれがちょうどこうなる状態ですね。で固定するか、あとはマスキングテープかなんかを巻いてですね、
こにこういうのを巻いて、こんな感じで。で、あえてちょっとぐしゃぐしゃにして、で、入りにくいような形状にしつつ、こうやって、こう詰めるような感じですよね。これだと、上は引っ込んだ状態で塗れるんで、このような固定の仕方でもいいんじゃないかなと思います。はい。じゃあこれが、実際に塗っているところですね。もうこんな感じでサフェーサーなんで、そのままですね、どんどん塗ってるだけっていう感じですけど、今回白を使ってますので、下の色がですね、こう隠蔽できるかっていうところが心配なところかなと思うんですけど、特に下が黒ですからね、今回。ただ、これは白いサフェーサー、あくまでサフェーサーなんで、十分隠蔽力も高くて、下の黒をですね、結構もうほぼ一発で隠してくれるっていうようなレベルでですね、塗れてるかなと思います。なので、今回ですね、白に塗装するっていう意味でも、このサフェーサーで塗料を兼ねて塗ってしまうっていう形で、大丈夫だったんじゃないかなと思います。はい、これが塗ってきた状態ですね。こんな感じで、白サフを吹いただけなんですけど、これだけでも十分なんじゃないかなと思います。で、もちろんこれ、今回は白に塗るんで、この白サフで塗ったんですけど、好きな色にですね、もちろん塗っていただければ大丈夫です。で、ここですね、これは引っ込めてあったんで、このシャフトの部分は色が当然ついてないっていう状態ですね。で、ここつまんであった場所なんで、色ついてないんですけど、ちょっと組み立ててみますね。はい、じゃあ元に戻して、このバネですね、バネ入れて、で、これをまたここにパチッとつけると。そうすると、これ実際車体にこう取り付けた時にですね、こんな向きになるんで、さっき色がついてなかったところ、ここなんですけど、全然目立たない場所なんで、もちろん丁寧に塗りたい場合は塗っていただいてもいいと思うんですけど、僕はそんなに気にしないんで、こんな感じでですね、手軽にパパッと塗って完成させちゃうっていう感じにしてます。で、3種類あったうち今回これですね、これを貼ろうと思います。もちろんこれもお好みで好きなやつですね、選んでいただければと思います。これは別に他の場所と貼り方自体は変わらないんですけど、こんな感じでですね、多分高さとか合わせるためにですね、例えばこの黒いパーツここについてますよね。これのここの位置に、ここの高さに合わせるとか、なんかその目安をですね、決めて貼り付けるとやりやすいかもしれないですね。じゃあこんな感じで高さを黒いパーツ合わせで貼ってみます。こんな感じですね。これを4つ繰り返すだけですね。はい。というわけでこんな感じですね。4つ全部貼り付けることができました。あとは当然こんな感じで車体に戻すだけという感じですね。こんな風になりました。元々の黒いのに比べるとやっぱりちょっとこうカスタムカーみたいな感じでかっこよくなるんじゃないかなと思います。じゃあちょっとタイヤもつけてみましょうか。はい、タイヤですね、つけてみて、ショックなんでめちゃめちゃ目立つ場所にあるわけではないんですけど、こんな感じでですね、元々よりも結構雰囲気が良くなるんじゃないかなと思います。はい。で、今回このステッカーでやったんですけど、もちろん3種類あるんで、それぞれですね、お好みに合わせて、で、ショックのこのケースもですね、今回は白に塗りましたけど、例えば赤とか黄色とか、その他の色でもいいと思います。何かちょっと色を塗ってですね、それから貼るっていうのをしていただくと、かなりオリジナリティが出ていいんじゃないかなと思います。もちろん塗るのちょっと面倒だなっていう方は黒いショックにですね、そのまま貼り付けるっていうのでも全然いいんじゃないかなと思います。はい、じゃあ今回ですね、このドレスアップシールに関して全部で、その1からその3まで全部で3回に分けて、やらせていただいたんですけれども、これを参考にしていただいてですね、ぜひ、このドレスアップシール活用していただいて、かっこいいマシンに仕上げていただけるといいんじゃないかなと思います。はい、では今回ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。